G1 クライマックス B ブロック公式リーグ戦30分一本勝負を行います。長コーナー196センチ、125キロ、高山義弘。初戦安田に敗れましたが、その後永田中村に勝ちまして、現在2勝1敗勝ち点4、高山義弘。中村に勝ちましたが、永田柴田に敗れ、現在1勝2敗勝ち点2の義江。 G1 クライマックス B ブロック公式リーグ戦です。さあ気合い入ります。この義江豊、まずは視察戦、ゆっくりと右に回り込んでいきました。まだ組み合いません。右のローキック、さあローキックですが、全く効いてないと言わんばかりの吉江。ビッグブーツ、前蹴り、そしてエルボー、これを返します。エルボーの打ち合いとなっている。さあどうか、振り抜くように持っていった、はい、当たり。今度は吉江が突っ込む。共に体重があります。さあ両者がぶつかる、譲らず、ジャンピングに受け止めた、体当たりは吉江。今度はどうだ、ぶちかましです、吉江。さあ場外に一旦出ました。加藤さん、はい、これがヘビーだね。もう肉弾相打ちと、いや、小手さんね、吉井が1勝2敗なんですが、はい、この星以上にいい内容を残してんじゃありませんか。残してます、なかなかね、はい、その自分の体を生かしたようなね、はい、去年から僕は言ってますね、体を生かした方がいいと、なかなかそれをね、はい、実行してくれたらおかしいですけど、はい、僕が言ったアドバイスじゃないんですけど、本人はその気になったんですけど、いいですね、なかなか。そうですね、体重も増えましたね、やはりね、はい、まあ、125と言ってますが、実際は加藤さんどうでしょう、140ぐらいは。先ほどね聞きましたらね、125キロじゃないだろうったら、はい、身高125、実際130キロ。あ、そうでしたか。13キロ違ったんですよ。あ、相手がね感じるものがね、はい、違うわけですよね。さあその138キロのこの吉江対する125キロのこの高山であります。リングのほぼ中央のあたり、打ち合い、打撃戦からどうか、肩を決めていくのか高山。さあ肩を決めます高山です。髪の毛を掴んだ、半身の体勢は吉江。さあフェイスロック、これはきつそうだ、密着してのフェイスロックです。ここで座らされて、はい、フェイスロックで上から体重のせられたらもう決まりますね。ああなるほどね、それを察知したのか、強い吉江豊。小手さん、吉江が勝つとしましたら、はい、どんな場合ですかね。難しいんですよ、ということはね、はい、高山も体力ありますしね、はい、力もありますからね、どうでしょうかね。油断したチャンスって僕がね、もうね、はい、最終的には僕いつも言うんですね、小さな技、スモールパッケージがいいよっていうのがいいんですね、はい、相手がボディスラム来た時なんかちょっとした痛みで、スモールパッケージが丸め込んでしまうのが一番いいんですけどね、はい、大きな技で勝とうとしたら逆に墓穴を掘りますよね。あ、逆に相手も大きいんで小さくまとめた方が得策なんですか。そうですね、それと、はい、長引いたらどうでしょうかね、高山有利っていう感じなんですよ ね。さあ公式リーグ戦30分一本勝負、このシリーズっていうか10番が好調ですからね。そうなんですよね、こういうのもね、スタミナでもね、違うでしょ、はい、おー一発打たれりゃもう返していく。
ボディースラムの打ち合いだ。エルボー。しかし立ち上がる。これは気負ってんですけど、でもね、はい、気持ちをね勝ってやんないとね、はい、いや吉江負けてませんよ。負けませんね。加山も意地になって、今度はギロチンドロップ。さあ吉江も立ち上がった。きつくなりましたね。いや行きますね。いったいった。ボディープレス片指トゥー。そしてライテントロップ。吉井はこの一戦勝たなくてはなりません。カウント2。ちょっと足が上がればいいんですよね。そうすると体重が乗るんですよね。あ、なるほどね。そこまで要求するの無理かなっていう感じもあるんですけど。さあ投げに行く。ここはどうか、どう攻めるか。吉江裏を向かせ、さあキャメルクラッチの体勢に取るのか。目の上のバンテージが非常に痛々しい高山。そんな簡単にね、高山を取らせないですよね。さあ足に手を入れ、引っ掛け倒して上になった高山。さあ体を預けます。下から髪の毛を掴んで吉江、この体勢からどうするか。拳を握りますが横から入ります。そして表を向いてフロントのネックロックの体勢を取るか。しかし押し込んでいった吉江。さあ前蹴りを放つ。小手さん、高山についてなんですけれども、普段の戦い方と違いますか、リーグ戦で。高山です。そうですね、やっぱりこれにかけてる部分もありますし、はい、一戦一戦ですか、はい、白星取らないとっていうものがありますからね。これはいい攻撃です。吉江、チャンピオンですから勝たなくてはいけないという宿命がまずありますよね。あります、はい、その部分の気持ちの気負いとか、はい、その部分で硬くなっているなんてことはありますか。それありますよ。絶対ありますよ。これだけ、ね、何百戦何千戦やってたって、はい、それは、ね、ありますよ。一戦一戦勝たなきゃいけないとね、これだけのお客様が見てるんですからね、はい、知らず知らずのうちにプレッシャーを感じているかもしれません。高山バックを取る。さあ大きな吉を抱え上げて後方への投げです。これはきついね吉江、はい、ここはどうか。2カウント。さあそしてスリーパー、スリーパーホールド。そして今度はフェイスロック。しかし高山もよくやりますね、よくあるノックですね。まあ、本人に聞きますとね、はい、たまたま目立ったところだけでみんな満身創痍だよ、関係ないよと、目は見えるよと。いや逆にね、さすがレスラーだなって感じしましたね。やっぱりレスラー怪我には強いでしょうね。その痛さとかそういうものにはね、ですから逆に普通の人よりも早く治ってしまうんでしょうかね。ただですね、これはもう選手によってはですね、はい、注射が嫌いだと言いますからね。あ、そうなんですか。バカヤロと僕らは言う、ちょっと言葉悪いんですよね。バカヤロは注射の痛さ、蹴られたり殴られたりとか余計痛いだって、いやでも痛さが違うんですって言いますよね。いや、バカなんですね。横向いてるやついますからね。あ、今日はこの2人もう肉弾相打つ戦いとなっております。カウントは2カウント。さあどのあたりが一つポイントとなってくるんでしょうか。リング上吉江豊、そして高山義弘。対角線に振る、飛んでいく138キロ。体を利した攻撃から今度は空中同時面落とし。ラウンド2。いいですね。いいですね。さあフィニッシュは何を考えているのか、この吉江。非常にいい攻めを見せている。はい。高山も久しぶりでしょ、こういう大きいのやったら。そうですよね。体重になるので。はい。
さあ裏剣の構えをした。あーしかしそこへビッグボーツ、あーっと逆の手だ。あの大巨人の方を砕いた裏剣から今度はさあこの大技が出るか。早く上がってほしい、あー気づかれた気づかれた。ヘッドバット今傷口行きましたね。あーおーっと体を預ける、どうだ、おーっと2カウント2。肩をちょっと ね、肩を押さえてますね。嫌な崩れ方をしました。今まっすぐ行かなかったでしょ、横に行ったでしょ、はい。さあバックを取る、ジャーマンで投げた、原爆固め、2カウント2。ありますね、よし、さあ大前線、さあチャンピオンから1本取るか。ここで勝ちますとまだリーグ戦も踏みとどまります。場内からは吉江コール大合唱。あジャンピングリーダー、これカウンター、膝まだフォールにはいきません。今ようやくフォール、トゥーカウントはトゥー。目のテーピング剥がれました高山。おお、コブラツイスト、これ厳しいですよ。口からちょっと出血ですね。そうですね。そしてかなりのこの反り加減です。おお、強引に持っていきました、強引に持っていくビッグブーツ、まだ倒れない、取った、おお張り手足を取る、どうする、抱え上げた、デスバレー、デスバレーカバー、どうだ、ツー、場内足踏み。さあ小手さん、これ大チャンスですね、吉井は。チャンスですね。さあ一気に攻め込みたいが、吉井はスタミナかなり消耗してますか。消耗してますね。このチャンス逃したらまずいですね。いたカウンターになりました。さあ最後はエベレストか。なりますね。さあバックを取る、腰を落とす吉江、足を払った、正面から危ない、いたそして抑える、おー、よくした、よく返しました。高山もちょっとびっくりか。危ないジャーマンだ、エベレスト火を吹いた、ダメか、決まった。高山頭一つ抜け出ました。高山芳弘選手の勝ち。小手さん、はい、惜しかったですね。牽制しましたね、正直言いましたね、1点くらいやりたいですね、はい。